あの時、彼女を助けたことで、まさか俺の人生がこんなことになるなんて。この仕事は向いていないのかもしれない。俺はもう何度もそんなことを考えた。あまり人と関わらない仕事を探した方がいいのだろうか。俺は新卒でこの総合不動産会社へ入社した。この会社では不動産売買の仲介や分譲マンションの販売、リフォーム事業まで幅広く手掛けている。俺は分譲マンション販売の営業を担当しているが、成績はいまいちパッとしない。どうも押しが弱いようだ。俺のモットーはいつも相手の立場になって考えること。物件を提案するときは必ずメリットだけでなくリスクもきちんと説明する。相手が迷っているときにはゆっくり考えるよう勧めて、無理強いすることは決してない。家という大きな買い物なのだから当たり前のことだ。ただ営業なのだからそうした信頼を築いて最後には制約につなげるべきなのだが、俺はどうもうまくいかなかった。これまで特に大きな成果も出せず、そこそこの成績のまま年月は過ぎて、俺はもう30歳になってしまった。毎月張り出される部内の売上順位表では、いつも一番下に後藤と俺の名前が書かれている。後から入社した後輩たちにもとっくに抜かされてしまった。それでもお客様に喜んでもらえた時は本当に嬉しい。その人の生活、人生に直結する重要な仕事に携わることにはやりがいを感じている。このままコツコツと地道に続けていれば結果がついてくるだろう。そう考えていたのだが、俺の上司である大木課長はそんな甘い考えを認めてくれない。大木課長はとにかく数字のことしか頭になかった。大きな成果を出せない俺は課長にとってはお荷物で、何しに会社に来てるんだと毎日のように叱責された。しかしある時から今度は俺を空気のように扱い無視するようになった。俺が新規の見込み客からの問い合わせを受けた時のことだ。その男性はマンション購入を検討していて、広告を見てうちに相談してきた。だが実際に会って話を聞いてみると、うちで扱う物件では希望に沿うことが難しいと分かった。それで俺は正直にそう伝えて他社への相談を進めてしまった。後からそれを知った大木課長は、多少は妥協させて制約すればよかったんだと激怒した。それ以来大木課長はもう俺を叱ることもやめて、いないものとして扱うようになったのだ。全員参加の会議に招待しなかったり、上からの重要な情報を俺にだけ伝えなかったりした。正直こういった扱いは直接何か言われるより辛い。営業部の統括部長に訴えることも考えたのだが、やはり考え直した。大木課長は部長の前ではとにかく腰が低いのだ。部長が来ると別人のようにニコニコして良い上司を演じていたから、俺が訴えても信じてもらえるか自信がない。俺は部長とじっくり話したこともないのだ。そもそも俺の成績が悪いことが原因だから自分にも非がある。俺にできることは日々の仕事を丁寧にこなしていくことだけだ。そんなある日、珍しく大木課長の方から俺に話しかけてきた。後藤、明日の朝7時、ここへ来い。突然差し出された紙にはゴルフ場の名前と集合場所が書いてあった。これはどういうことでしょう。接待ゴルフだ。急遽メンバーが欠けた。話を聞いてみると、大きな会社を経営していて複数の土地オーナーでもある林田様という男性の接待ゴルフがあるらしい。林田様はうちの部長と交流があり、うちに土地活用の仲介依頼を考えているというのだ。林田様と部長は若い頃に熱中していたゴルフを久々にやりたいという話で盛り上がり、
大木課長ともう一人別の課のゴルフ好きな社員で行くことになった。だが、そのもう一人が昨日足を怪我して急遽行けなくなったというのだ。接待ゴルフでは全くの素人は足手まといになる。そこで俺の名前が挙がったらしい。俺の唯一の趣味はゴルフで、入社直後に社内で行われたゴルフ大会でも上位に入っていた。そんなお偉いさんたちの集まりに行くのは場違いで気が引けるが、俺に断る権利はなさそうだ。林田様は時間に厳しいから、絶対に遅刻するなよ。それだけ言うと大木課長は去っていった。そして翌朝、俺はいつもより3時間も早起きして駅に急いだ。ゴルフクラブなどは現地にあるため特に荷物はない。だから俺はとにかく時間に遅れないように集合場所に行けばいい。たったそれだけのことだったのに、俺は不運に見舞われてしまった。駅に着くとホームは人でごった返し、電車は朝の通勤ラッシュで満員だった。いつも乗る電車も混んではいるが、ここまでひどくはない。俺は少し焦ったが、こんなこともあろうかとかなり余裕を持って家を出たから、1、2本電車を見送っても問題ないはずだ。ホームの待機列に並び、数本待ってから電車に乗り込んだ。人に押されて車内の奥まで入り、なんとかつり革をつかむことができた。このまま行けば間に合う。ちょうどいいくらいだ。俺はすっかり安心していた。そのまましばらくは順調だったが、電車が駅に止まって揺れたとき、右隣に立っていた若い女性が突然俺の方に倒れてきた。大丈夫ですか？俺はとっさにその体を支えた。すみません、大丈夫です。女性はつり革をつかんで、もう大丈夫です。と小さな声で言ったが、どうも顔色が悪い。長い黒髪の女性で、まだ大学生だろうか、かなり若そうだ。電車が揺れるとまた倒れてしまいそうなくらいふらついていた。もし体調が悪いなら、次の駅で降りますか？そう声をかけると、女性は小さくうなずいた。次の停車駅で、俺は軽く女性を支えながら、すみません、降ります。道を開けてください。と言いながら、なんとか人混みをかき分けて、一緒にホームに降り立った。女性を目の前のベンチに座らせて、駅の係員を探すがなかなか見つからない。このまま俺が救護室へ送り届けた方が良さそうだ。少し歩けますか？女性に聞くと、はい、さっきよりは楽になりました。と言って立ち上がった。よく聞くと、女性は大学4年生で、大事な卒業論文を徹夜で執筆していたらしい。今日が提出日なんです。もうずっと前に完成していたのに、読み返したら気になるところが出てきてしまって。そのままご飯も食べずに電車に乗ったというから、人に酔ってしまったのだろう。途中で見つけた駅員に事情を説明し、俺も救護室まで付き添いをした。ふと、部屋の壁にかかった時計を見上げると、時刻は6時50分。やばい。ここから集合場所までまだまだ時間がかかる。慌てて出て行こうとすると、女性がどうしても連絡先を教えてほしいというので、俺は胸ポケットに入っていた名刺だけ渡してその場を走り去った。結局俺は待ち合わせに30分も遅刻してしまった。集合場所には大木課長だけが立っていて、少し離れたところに林田様と部長が座っているのが見えた。大木課長は俺を見るなり怒鳴りながら近寄ってきた。お前何してるんだ？すみません、駅で女性を介抱していて。何？そんな嘘を信じるわけないだろ。どうせ寝坊でもしたんだろ。大木課長はろくに俺の話も聞かず、林田様と部長のところへ俺を引っ張っていった。ご迷惑をおかけしてしまい大変申し訳ありません。こいつが時間を勘違いしておりまして、後ほど厳しく処分しますので。そう言うと、俺の頭を掴んで無理やりぐいっと下げさせた。
さあ、ご案内いたしますので、参りましょう。と、いつものように腰を低くし、俺を残してさっさと歩き出す。弁明の余地もなさそうだ。理由はどうあれ待たせてしまったのは事実だから仕方ない。俺は急いで3人を追いかけた。スタートから不運に見舞われたせいだろうか。この日の俺は信じられないくらいプレーもうまくいかなかった。完全に足手まといになって空気を悪くしたまま一日が終わった。帰り際に大木課長が俺のところにやってきて囁いた。遅れてきてなんてことだ。お前なんて会社にいてもいなくても同じなんだぞ。迷惑かけるならいない方がましだな。それから数ヶ月、俺はクビにされるかもしれないとビクビクしながら過ごしていた。そんなある日、会社の受付から内線が来て、後藤さんにご指名のお客様です、と呼び出された。今日は何も商談の予定は入っていないのに、誰だろう。俺は不思議に思いながらも受付へ急いだ。そこにはスーツ姿の女性が立っていた。俺を見ると、こんにちは、と丁寧に頭を下げる。この長い黒髪の女性、どこかで見たような気がするが。あの時は大変お世話になりました。助けていただいて本当にありがとうございました。君はあの時の、あのゴルフの朝、電車で助けた女子大生だ。スーツ姿だと随分と大人びて見える。私、この春から新社会人になったんです。それで勤務先の近くで一人暮らしを始めたくて、ぜひ後藤さんにお部屋を紹介してほしいんです。彼女はそう言って大事そうに俺の名刺を出した。だからここが分かったのか。後藤さんのおかげで無事に大学を卒業して社会人としてスタートできました。落ち着いたらあの時の恩返しをしようってずっと思ってたんですよ。彼女は少し恥ずかしそうに笑った。そこへ大木課長が偶然通りかかり、俺に声をかけてきた。後藤、何をサボっているんだ。受付に突っ立っていたら邪魔だ。そんな若い女性に買えるような物件はうちにはない。さっさと帰ってもらいなさい。目の前の彼女に聞こえるくらい大きな声で言うので、俺は焦った。すると突然、彼女の後ろから、心配はいらない、と男性の声がした。その声の主は、なんと林田様だった。私の父です。資金を少し援助すると言ってついてきたんですよ。と彼女がまた笑った。後藤君、娘から話は聞いたよ。娘を助けてくれて本当にありがとう。林田様から手を差し出されて、俺は急いで両手を出して握手した。いえ、とんでもないです。彼女が林田様の娘？俺はまだ頭の中が混乱していた。だが、俺の横にいた大木課長はもっとパニックになっているようだ。林田様は俺に向けた笑顔を消して、厳しい目つきで大木課長を睨んだ。どうやらあなたにとって若い女性は客ではないようですね。課長は慌てていつもの腰の低い態度を作り、そんなことはございません。道理で聡明な女性だと思ったら、林田様のお嬢様でしたか。と手のひら返しで対応したが、もう遅かった。君の態度には問題があるんじゃないか？あの朝も君はまるで後藤君が悪いような言い方をしていたね。君の上司にも後でよく伝えておくよ。林田様は冷ややかに言った。課長は見たことがないくらいうなだれて、もう何も言えない様子でその場に立ち尽くしていた。それから林田親子と俺は3人で物件の話を始めた。職場の近くならどこでもいいという彼女に、俺は一人暮らしの女性はセキュリティを最優先すべきだと丁寧に説明し、納得のいく物件を紹介した。それを静かに見守っていた林田様が口を開いて、うちの土地活用も後藤君に任せたい、
と言い出したので、俺は仰天した。君のように相手の立場に立って考えてくれるような営業はなかなかいない。その言葉を聞いて、俺は涙がこみ上げてきた。これまでやってきたことは無駄じゃなかったんだ。コツコツ積み上げてきたものが報われた気がした。俺はその月の営業成績で初めてトップになった。わざわざ部長が俺のところへやってきて、素晴らしい成績だと褒めてくれた。どうやら林田様が後藤君をえらく気に入ったようでね、家のリフォームまでうちにお願いしたいと言っているよ。メインの担当業務とは違うが、君には土地活用とリフォームにも関わってもらいたい。他の担当者と一緒に、俺は林田様の案件には必ず携わることになった。今までやったことがない業務がどんどん増えて、俺は急に忙しくなってしまった。めまいがしそうな毎日だが、俺はこれまでにないほどやりがいを感じている。誰かに評価されるのはこんなにも嬉しいことなのか。それから俺の営業成績はどんどん上がっていった。自分に自信がついたことで、今までよりも積極的に意見を言えるようになった気がする。大木課長が俺に嫌がらせをすることももうなくなった。どうやら部長から普段の態度をかなり厳しく注意されたようだ。強気な態度が消えた課長はいてもいなくてもわからないくらい影が薄くなっている。俺はこれからもこの会社でコツコツと丁寧な仕事を続けていきたい。もし機会があれば、林田様とのゴルフもリベンジして、プレーでも良い結果を出したいのだが、果たしていつになるだろうか。今から楽しみだ。